皆さんこんにちは。日本知識の一を歩こう。今日もワン JPN の特定技能チャンネルへようこそ。福間コリン、安市正希でございます。こんにちは。お元気ですか？はい、元気です。特定技能ビザで。 働いている人々のために、どんな情報を提供しようか。そうですね。今日はね、日本の課税制度について話したいと思います。了解しました。生活に関わるのね、課税は。そうですよ。日本は累進課税という制度で、毎月払わなければならない税金がいろいろありますよ。 累進課税の説明をお願いしてもいいですかいいですよ。累進課税制度とは所得の多い人には多くの税金を所得の少ない人にはそれなりの税金を負担してもらおうという趣旨の制度です。そうですね。また日本ではどんな課税種類がありますかうん。所得税住民税 健康保険税厚生年金雇用保険介護保険労災保険などですね一つずつ説明していきましょうはい行きましょうまずは所得税からお願いします所得税は収入に応じて課税額が変わる累進課税です 所得が多いほど高い税率が適用され5、5%から最大45%まで段階的に課税されます。給与から毎月差し引かれて、年末調整で株足を生算します。次は住民税ですね。住民税は、前年の所得を元に計算される地方税です。 税率はおおよそ所得の10%で固定額約3500から5000円も含まれます給与から控除されるか直接市区町村へ支払います健康保険についても教えてください健康保険料は日本の医療制度を支えるためのものです収入の約10%が 保険料として計算され、雇用主と従業員で半分ずつ負担します。給与から差し引かれ、医療費の一部がこれでカバーされます。厚生年金についてもお願いします。厚生年金は、将来の年金や障害年金・遺族年金のための制度です。 収入の18.3%が保険料として計算されこれも雇用主と従業員で半分ずつ負担します雇用保険も重要ですね雇用保険は失業中の生活支援や職業訓練を支援するための保険です従業員の負担はおよそ0.6%。 雇用主は約0.95％を支払います。これも給与から差し引かれます。介護保険はどんな制度ですか？介護保険は40歳以上の方が負担する保険で高齢者の介護サービスを支えるものです。保険料は収入の1.82％程度で雇用主と。 半々で負担します最後に労災保険について教えてください労災保険は仕事中の怪我や病気に対する故障制度ですこの保険料は雇用主が全額負担し従業員からは徴収されません業種によって保険料率は異なりますが 0.3%から8%程度です。この表は、今日説明した情報のまとめです。1番から6番は、普通会社があなたの毎月の給料で金額を計算して給料から引きます。でも、会社がしないときは、市区町村から3ヶ月に1回、あなたの住所に請求書が届きます。 その時は自分で市区町村にお金を払わないといけませんとてもわかりやすい説明でしたありがとうございますどういたしましてこれで日本の課税制度が少しでも理解しやすくなれば嬉しいですそれではまたね